ようございます。今日はこれについて話します。これです。今日はこのウォルターロックの第2世代、愛車を見守る防犯装置です。はい。これね、めちゃくちゃいいので、今回紹介します。はい。ごつい鍵とか小さい鍵とか、いずれにしろ皆さん鍵はね、ライドの時に持ってるとは思うんですけども、ちょっとカフェで休憩する時とか、飯食う時とか、コンビニでちょっと休憩する時に、1分、2分、3分、目が離れてしまう時なんかにめちゃくちゃこれ安心ですね。この中に、単独で通信をする機能がついていて GPS も内蔵されています。ボトルケージにこれを取り付けて振動が起きた時にアラームが鳴ると同時にスマートフォンに通知が来ます。バイクが動かされてますよというふうに通知が来るので、即座にね持ち主は対応することができるというような機能になっています。はい。簡単にウォルターロックのは何かっていうのを一言で言うならば GPS そして GPS と通信機能のついた、いわゆる盗難防止サービスになります。はい。こう自転車にねこう取り付ければスマホのアプリと連携してもし自転車がねこう動かしちゃったりとか、何か異常があった時にアラームで警告音を出しそれと同時に自分のスマートフォンに通知が来るというようなシステムになってます。それによって持ち主が気づいてすぐバイクの方に向かって例えば盗難とかいたずらのトラブルを未然に防ぐというような感じになっています。万が一問答無用で盗難されたとしても GPS に発信し続けるので、どこにあるか追うことができるというような代物になってます。はい。すごいでしょう。すごいんだよこれ。バッテリーの持ちなんですけども 1.5 ヶ月持ちます。マックスで。GPS は常に発信してるわけじゃなくて振動が起きたタイミングで発信するので結構ねロングライフバッテリーを実現してます。これが常に発信し続けるとバッテリーの消耗が半端ないのであくまでも振動とかが起きた時にピューンと発信するというような感じになってます。見た目ですねこのような感じになってます。第1世代とあったんですがこれは第2世代モデルですね。非常にスリムになりました。スマートな感じのデザインになりましたね。重量はね 50g と非常に軽量になってます。この2つがボトルケージの穴になってます。どんなバイクでも取り付けることができると思います。僕の持ってるバイクは全て取り付け可能でした。上側を見るとスイッチと USB-C の充電口があります。これはパッキンですね。ゴムパッキングになります。長めのボルトがついてます。このようなボトルの下に取り付けます。こんな具合ですね。このウォルターロックの厚み分を考慮して少し長めにボルトが作られています。この状態でカチッとバイクにつけます。ボトルケージの下につけて、あとはいつも通りこうねネジを締めていくと。これも一応精密機器なのであまり強く締めすぎないようにした方がいいと思います。僕の場合カーボンなのでそもそもあまり強く締めてないんですけどもゴリゴリで締めないようにしてください。これで取り付け完了です。非常に簡単。ボトルもこんな感じでですね、何の問題もなく入ります。非常に見た目がスリムになっているので、フレームの形にもよると思いますけども、空力もかなり考慮された作りになっています。で、ボトルも抜き差しても全く遜色なくできますので、見た目を損なうことなく取り付けることができると。よくできてますね。第2世代になってかなり良くなったと思います。そしたらウォルターロックの使い方をざっくりと説明していきます。このアプリが非常によくできてるんですよね。このハード面もそうなんですが、ソフト面もこれよくできてます。このウォルターロックのすごいところは、単独で位置をね、追跡することができるんですよね。だから、こいつが常にバイクがどこにあるか発信し続けます。俺ここだよって自分の登録したスマホに発信し続けるんですよね。これがかなりすごいところですね。Bluetooth の通信が 100m 切れちゃったらもう追えないとかじゃなくて、常に発信し続けるので、数百キロとか離れたとしても、どこにあるか分かるっていうね。車に積まれてどっか持ってかれちゃったって言っても、追うことができるという感じですね。ということで、早速アプリでちょっとどんなもんかっていうのをね、
お見せします。振動の感じとか音の感じとか、参考にしていただければなと思います。オルターロックのアプリを開いて、そうすると僕はもうね登録してるんですけども、1つのデバイスにつき3台まで登録することができます。ドマーネに関してはもう登録してあるんですが、まず登録する際に自分のバイクの名前、そして型番とか特徴とか全部ね入力します。こんな感じでチネリのキングジデコ、チネリって漢字は合ってるよなスペルキングジデコみたいな。でシマノのコンポは何ですかみたいな。残念ながらねコンポに GRX はないんですが、まあそのうちアップデートで来るかもしれないですね。で特徴に GRX で組まれたグラベルバイクですみたいな、こんな感じで書きますと。で車体番号もね記載しておきましょう。で防犯登録してる人は防犯登録みたいな感じで、出てきます。これで保存すれば OK。でさらにバイク情報の他にもメンテナンス情報っていうのがあって、これ何かというと、例えば洗車したのは最後にやったのはいつですとか、バイクの点検したのはいつですとか、チェーンを洗ったのはいつですっていうのをね、バッテリーの充電とかもそうですけどね、すべて記録として残すことができるんですよね。最後に何をやったかっていうのが、確認する、把握することもできます、このアプリは。これ結構ね便利だと思う。フレーム、フォーク、ハンドル、サドル、いろんなバイクのパーツのメンテナンスを記録することができると。ロックをかける際は自動と手動とあるんですけども、手動の場合はこのアンロックというボタンを押すとこんな感じで音が鳴ってロックになります。今ロックかかった状態ですね。で試しに動かしてみるとこんな感じでね音が来て通知が来ます。今回5検知なんで1回オフにしますね。ここにバイクを置いといて、じゃあカフェでお茶してる時に誰かがなんか動かしちゃったって時に今みたいに通知が来ます。結構ね音量でかいです。でこの振動の感度に関しても一応調整ができます。例えばグループライドでバイクラックにいっぱいバイクがかかってた時に風なんかで揺れた時に当たっちゃったりすることあるんですよね。そういうので、いちいち反応してしまうとちょっとめんどくさいじゃないですか。またいちいち行かなくちゃいけないから。なのでその振動の感度っていうのをね調整することができます。めちゃくちゃ感度ビンビンにすることもできますし、ちょっと揺れたぐらいでは、振動検知しませんよっていうモードがついてます。これ結構便利ですね。ここの開発してる人もすげえロード好きだから、その辺の調整はかなりうまくできているんですけども、こんな感じでいろんなね気になる質問がたくさんあるのでいいんですが、この振動感知3に関してはちょっとでも揺らしただけでも反応します。もう本当に超敏感バイクになります。今振動感度1にしてみました。軽く揺らします。この程度では大丈夫ですね。なりますね。ちょっと揺れるぐらいではならないんですけども、よしめしめってよっこらしょっとなった時にはなりますね。アラームをそもそもオンオフにするのかとか、さっきから鳴ってる PPP 音、これの長さをね調整することもできます。そしてアラームの制限ですね。何回アラームが鳴るか。例えば今3回にしてますけども、3回以降は鳴らなくなって追尾だけしますというようなモードもできれば、無制限で鳴り続けることもできます。いろいろな設定ができるんですけども、この辺は好みで設定すればいいかなと思います。ロック、アンロック、この辺も全部ワンタップでできるので、何かあった時にすぐ駆けつけることができるっていう、その安心感っていうのは個人的にはかなりいいなと思いました。アプリに関しては iOS そして Android 両方対応してますので、どっちでも OK です。このサービス自体が提供しているところが自転車の盗難の多い主要都市がメインになっています。例えば東京、大阪、埼玉、千葉、神奈川、札幌、仙台、静岡、名古屋、京都、神戸、広島、北九州、福岡、熊本とか、そういったところでサービスが展開されています。金額に関しては約1万円ということで、1万円に月額300数十円の金額がかかっちゃうんですけども、個人的にはこの見た目、そしてクオリティ、安心感はかなりあるなと思いました。これがあれば最悪鍵持ってかなくてもかなり抑止力があるからいいかなって思えちゃうぐらいですね、個人的には
いいものだなと思ってます。基本バイクと付きっきりのライドの時はいいんじゃないかなと思います。さすがに丸1日駐輪場に置いとくとかっていうんであれば、ちゃんと鍵は用意しておきたいと思いますけども、万が一盗難された場合でも、見つかる可能性は非常に高いのかなと思いました。この商品は人気すぎてもうほぼ全部完売しちゃってて、次回入荷が4月になるらしいんですけども、そのあたりの入荷状況とか在庫状況はリンクに貼っておきますので、ぜひそちらを確認してみてくださいということで、オルターロックね、紹介させていただきました。いや、よくできたものだと思いますよ、個人的には。いろいろなこの盗難対策系は今までしてきたけど、これはかなりよくできてると思いました。スマートで機能的で、サイクリストが欲しいと思ってる機能、防水防塵だったりとか、どんな温度でもいけますよとか、スマホとの連携が上手とかで、見た目も美しいっていうですね、特に弱点というのはなかなかないんじゃないかなと個人的には思います。はい。皆さんの大事な愛車をね、守る手段の一つとして今回ちょっと、ご紹介させていただきました。ぜひね、参考にしてみてください。はい。ということで今回の動画は以上です。もしもね、少しでも参考になったと思った方はぜひグッドボタン、そしてチャンネル登録もぜひよろしくお願いしますということで、今回の動画は以上です。また次回の動画をお楽しみに。